シューマイを入れます。おお、珍しいですね。だけですか。私は野菜を切らずに丸ごと入れるカレーです。はい。ミラクルレシピは毎週土曜夜6時30分。世界の超能力投資捜査スペシャル。翌日、投資捜査3日目。昨日、部屋にこもりっぱなしだったジョー・パワー。皆さん、おはようございます。昨夜は新たなビジョンが見えた。昨日はよく眠れたのですっきりしています。